足を組み、あぐらの姿勢で座ります。指を絡め、手首を回して、反対回しに回します。息を吸って、吐いて、手の甲を前に、背中を後ろへ押し出します。手のひらを返して、吸って、腕を頭上へ伸ばし上げ、吐いて、指を離し、腕を下ろします。先ほどと反対に指を絡めて、手首を回し、 反対回しに回して吸って背筋を伸ばし吐いて手の甲を前に肩甲骨の間を広げます吸って手のひらを頭上へ押し上げるように伸ばして吐いて腕を下ろします吸って腕を広げて吐いて左手をマットに右腕を左へ伸ばします大きく息を吸い 大きく息を吐いて息を吸って息を吐いて右腰から脇の下まで広げ息を吸い吐いて右腕を回し下ろし吸って回し上げ吐いて遠くへ伸ばすように回し下ろし吸って回し上げ 吐いて回し下ろします。吸って腕を伸ばし上げ、吐いて横へ倒して、吸って上半身を起こし、吐いて右へツイストします。息を吸い、右手の先で床を押して、吐いて胴体を右へねじり、息を吸って背筋を伸ばし、 吐いて右胸を開くようにツイストを深めて吸って中心に戻り吐いて右手をマットに下ろして左腕を右へ伸ばします息を吸って背筋を伸ばし息を吐いて左腕を遠くへ伸ばして吸ってお尻の左側をマットに根付かせ大きく息を吐いて 息息をを吸って長く息を吐き出します左腕を下ろして吸って腕を回し上げ吐いて斜め前下へ下ろし吸って回し上げ腕の付け根を広げて吐いて斜め前下へ伸ばして吸って大きく腕を動かして吐いて遠くへ伸ばします。 吸って上半身を起こして、吐いて左へツイストです。大きく息を吸って、大きく息を吐いて背骨をねじります。息を吸って、息を吐いて、吸って中心に戻り、吐いて四つん這いに移りましょう。 手ををを肩幅に膝を腰幅にに膝腰広げてて足指を立てます吸って背中を反り胸を前に向けて吐いて足の甲を寝かせ背中を丸めておへそを覗き込み吸って背中を反り胸を広げて吐いて足の甲を寝かせ左右の手のひらで均等にマットをして吸って で背中を反り、鎖骨を広げて吐いて、背中を丸めて肩甲骨の間を高く持ち上げます足指を立てて息を吸い、お尻をかかとの上に下ろして吐いて、腕を遠くへ伸ばし、おでこをマットへ近づけます大きく息を吸って大きく息を吐いて 胸ををマットのの方へ近づけて脇の下を広げます息を吸って息を吐いて息を吸い息を吐きながら背中を丸めて四つんばいになり吸って背中を反りお尻をかかとの上にのせて吐いて背中を丸めながら四つんばいに戻り吸っり。 吸って背中を反りお尻をかかとへ吐いて背中を丸めて上半身を前に移動させ吸って背中を反りお尻をかかとに近づけて吐いて背骨を丸めてしなやかに動かします吸って腕を遠くへ伸ばして吐いておでこか顎をマットにつけます脇の下や胸を大きく広げて 背中の上部を優しく反ります息を吸い息を吐いて吸って吐いておでこを持ち上げて手を肩の下に戻します お腹に力を入れて、吸って膝を浮かせ、吐いて、かかとをマットに近づけます。吸って、かかとを持ち上げてつま先立ちになり吐いて膝を曲げてお腹を太ももに近づけて吸って膝を伸ばして吐いてかかとをマットに近づけます吸って足を手首の方へ近づけて 腰幅に広げて、手をすねか太ももに置きます。吐いて、前屈、軽く膝を曲げて、お腹と太ももを近づけます。肘をつかんで、吸って、膝を曲げて、しゃがみ込み、吐いて、お尻を高く持ち上げて、吸って、膝を曲げて、お尻を下に、頭を上に向けて、 吐いて膝を伸ばし頭を下にお尻を持ち上げます吸って膝を曲げて腰を伸ばし吐いて膝を伸ばしてもも裏お尻を伸ばします手を離し吸って指先をマットにつけて背中を伸ばして吐いて手のひらをマットに下ろし両足を後ろへ引いてダウンドッグに移りますお尻を高く持ち上げて 両両手両足で床を押します大きく息を吸って大きく息を吐いて吸って右膝を曲げて両手の間へ下ろし吐いて左膝足の甲をマットにつけます吸って背中を長く伸ばし吐いて左右の骨盤の高さを揃えて。 左足の付け根や右のお尻を伸ばします余裕があれば手の指を立てて吸って胸を持ち上げて吐いて手のひらをマットにつけて左足の指を立てて膝を浮かせます吸って右足を後ろへ引いてダウンドッグ大きく息を吐きます 吸って、て、左膝膝、をを両手のの間へ下ろし、吐いて右膝足の甲をマットにつけます。息を吸って背中を長く伸ばして大きく息を吐いて吸って余裕があれば指を立てて胸を持ち上げ大きく息を吐いて視線を正面か斜め上に向けます。息を吸い。 息を吐いて手のひらをマットにつけて右足の指を立てて膝を浮かせます吸って左足を後ろへ引いて大きく息を吐きます息を吸って右膝を右手首の近くへ運んで息を吐いて左膝と足の甲をマットにつけます余裕があれば手のひらがあるところに肘を置いて さらに余裕があれば肘を横に向けて手を重ね、その上におでこを下ろします。左右の骨盤の高さを揃えて、少しずつ上半身を沈めながら、右のお尻の外側を少しずつ緩めていきます。大きく息を吸って、大きく息を吐いて、吸って でおでここをを持ち上上げて少ししずつ上半身を起こします大きく息を吐いて左足の指を立てて膝を浮かせ吸って右足を後ろへ引いてお尻を持ち上げ吐いてダウンドッグ大きく息を吸って大きく息を吐いて吸って左膝を左手首の近くに下ろして 吐いて右膝、足の甲をマットにつけます肘をマットに下ろしたり手を重ね合わせその上におでこを下ろしていただいても大丈夫です右のつま先を真後ろに向けて右足全体を長く伸ばします大きく息を吸って大きく息を吐いて 深く息を吸い深く息を吐きます吸っておでこを持ち上げゆっくり上半身を起こして吐いて右足の指を立てて膝を浮かせ吸って左足を後ろへ引いてお尻を高く持ち上げ息を吐いて左右の手のひらで均等にマットを押します 息を吸ってプランクポーズ手首の上に肩を並べ吐いて肘を曲げてうつ伏せ足の甲を寝かせ肩の真下に肘を並べて息を吸います胸を広げて大きく息を吐いて斜め前遠くに視線を向けます息を吸い長く息を吐きながら顔を右に向けるように首をねじり 吸って中心に戻り吐いて顔を左に向けて吸って正面向きに戻り吐いておでこをマットに近づけて吸って手のひらでマットをして胸やお腹を広げ吐いてお尻をかかとの上に乗せて腕を前に伸ばしおでこをマットに近づけます。 シャイドポーズで呼吸を整えましょう鼻から優しく息を吸って鼻か口から優しく息を吐きます深く息を吸い込んで深く息を吐き出します上半身を起こしましょう 仰向けになります足を持ち上げ膝を曲げます体を左へ倒して横向きになり右腕を天井へ伸ばし上げて軽く揺らします右肩の力を抜いてから腕を横へ広げてツイストしましょう顔の向きは首が楽に感じる方向へ向けます 少しずつ右の肩甲骨をマットに近づけてツイストを深めていきます腰や背中の張りを緩めましょう右腕を閉じて今度は体を右へ倒して横向きになります 左腕を天井の方へ伸ばし上げ軽く揺らして肩の力を抜いてから腕を横へ伸ばしてツイストです体の力を抜いてリラックスしながら呼吸を繰り返します余裕があれば吐く息と一緒に少しずつ左の胸を広げてツイストを深めていきましょう 左腕を閉じて仰向けになります。手を右の腿裏に添えて、右足を空の方へ伸ばし上げ、左足を伸ばし下ろします。右足首を曲げたり伸ばしたり動かして、足首を柔らかくします。 右膝を曲げて胸の方へ引き寄せてから足の裏をマットに下ろして左の膝を抱えます手を左のもも裏に添えて右足を伸ばし下ろし左の足首を曲げたり伸ばしたり繰り返します左足全体のめぐりが良くなり 老廃物が流れて足がすっきりと軽くなります左膝を曲げて胸の方へ引き寄せます左腿の裏側を気持ちよく伸ばし手を離して左足を下ろします足を大きく広げて足全体の力を抜きます 脇の下に少し空間ができるように腕を広げて、手のひらを上に向け、肩の力を抜きましょう。後頭部の真ん中をマットにつけて、首の右側と左側を同じように緩めます。目を閉じて、今行っている自然な呼吸に意識を向けます。 鼻から出入りする空気の感覚を感じながら少しずつ頭の中を静かにしていきます頭の中が静かになると心も落ち着き穏やかになりますこのままもうしばらくこの静かな感覚を味わいましょう 軽く手の指、足の指を握ったり、開いたり動かします。動きを止めて、顔を右に向けたり、左に向けたり、首を動かします。膝を曲げて、足を左右に倒して、腰を楽にしましょう。 膝を右か左、好きな方へ倒して横向きになり、手のひらでマットをしてゆっくり上半身を起こしてください。今日も穏やかな夜になりますように。ありがとうございました。ナマステ。